皆さん今緊急でカメラを回しています。ご存知の方も多いと思うんですが、台風13号が沖縄に向かっております。この伊是名島も直撃ですよね。はい、現在8月6日木曜日ですね。すでにね、昨日から伊是名島のフェリーは欠航しております、っていうのももう波がめっちゃ荒いんですよ、でね、島のみんなも今買い出しとかでバタバタしてる状態です。ちょっと海がひどいから見てこうか。はい、はい、行きましょう。ママ之助さん、海に来ました、はい、こんな感じですね。波が港を乗り越えて侵入してきてるんですよ、もうこっちの港は水浸しだね。わあ、見て、奥すごい奥。うわ、奥やばいね。わあ、あの堤防乗り越えてるじゃん。奥見て、奥やばいほら、爆弾やんあれ。見て、これ怖くない？ちょっと。俺たち大丈夫か？いや、大丈夫。ほら見てこれ。うわー、来た。おお、手前。うわー、波が乗り越えてきたよ。違う、あれ怖いぜ本当に。ほら、膨らんでる海が。おお、ママさんやばくねえかこれ。うわ、いや、でかっ。一応伊平屋も伊是名も波浪警報は出てるからね。これでまだ本気の台風じゃないんだよ。まだ直撃しておりません。全然出歩けるっちゃ出歩けるからね。島の人もみんな今買い物中だからね。うわ、えぐっ。危ないね、これは危ないな。うわゲージ不謹慎な話していい？昔この状態で泳いでた人もいる。そう、楽しいっつってから、俺の中学生の同級生が。ということで伊是名の海すでにこんな感じですね。ちょっとママさん、次のとこ行ってみようか。はい。この上々号を止めてる港、こっちももうすでにさ、ゴミがこんなに打ち上げられてる。この台風の時の沖縄あるあるなんだけど、なんかドライブしたくなるよね。そうね、とりあえず見に行こうっていう。いや、沖縄の人これ理解できる人かなりいると思う。で、昔なんてさ、台風来たらみんなでボーリングとか行ってたもん。行ってたね。あとすごいのが、この三栄とか大きいデパートあるでしょ、台風中空いてたりするわけよ。ね、空いてたよね。みんなお家いてもやることないからデパートに遊びに行ったり映画見たり、さっき言ったボーリングやったりとか、結構台風ってみんな動きがちだったよね。この大きさにもよるけどね。大きさにもよるけど、でマジ昔の沖縄ってさ、暴風域に入らんと学校休みじゃないとかあったさ。そうだからかからなくなったら午後から学校とかね。今だったら強風域入ってもほら学校休みとかになるさ。昔は全然だよな。あんな時代をよく生き抜いたよな俺たちは。普通に歩いて帰ってたからね。動物園で働いてた時も、あれだってよ、暴風で注意報レベルの時に、お客さんが遊びに来て雨に打たれながら入っていきよったよ。動物園の中。お客さんもすごいし、空いてる動物園もすごいな。しかも外国の方でもう T シャツ半パンでフーって言いながら入っていきよった。いや、なんかね、この令和の時代はね、不謹慎って言われるかもしれんけどね、そうだったのよ。そうだったんだよね。楽しかったのよ、ちょっと。昔はね。昔はもう。今はまあ私たちも危ないと思ってるよ、もちろん。もう早くお家帰ろうぜみたいな。だから俺たちな、3日前ぐらいからもう台風対策してるもんな。あ、すごい見て。見て、あっちほら。うわ、ここの海岸線すごいな。なんか知らんけどね、ずっと見てられるこれ。では伊是名一綺麗な景色が見える展望台に来ました。で、こっから見た海がこんな感じですね。うわー、ひどいな。すごい。ここリーフ沿いもう全部ぐっちょんよ。こうなるとね、リーフ沿いの魚ほとんどいなくなるんですよ。で、サンゴとかもこの波で破壊されます。ちなみに今満潮の時間ですが、波の上げ下げが激しすぎて、ほらリーフエッジが見えるんですよ。だからそれぐらい潮が引いて、でっかい波がドーンってきてってなるんで、ここにね魚が残れないんですよ。
まあいるとしてもね、小魚が岩の中に隠れてる程度だと思うんですが、うわ見て、沖の方、ここ浅瀬があるとこまたドカーンとなってる。でいつも綺麗だった海が濁ってる。最近ドローン買ったんですよ。でドローンで綺麗だった時の海を紹介します。どうぞ。これぐらい違いがあります。まだ台風直撃してないのに、これはかなりすごいパワーですよ。ということで緊急で動画回しました。本日の撮影これでおしまいですね。伊是名島、僕たちは一応台風対策はしてるが、今回は結構大きそうでね、直撃するんでね、ちょっと怖いね。そうね。はい。まず停電はするでしょう、で断水の可能性もある、で船が来ないから物資もない、もうおとなしくお家でね、カロリーを使わないようにひっそりと生きるしかないね。そうということで、とりあえずね、怪我しないようにしますか。はい、では皆さんも台風気をつけてください。それではご視聴ありがとうございました。